バンドさんにあのねマスターがおすすめしてくださった、クレイグラーキーですね。晴れてないですけど、ダメですね。暑いよ。よいしょ。というわけで、米沢泉のフィールファイン TV、鳴子温泉乳母の湯さん連泊の2日目の、後半編ということになります。単純戦のじゃない、重装戦ガン王将重装戦の露天風呂ということでね、入っております。ちょっとササニゴリ鉄分強めですかね、なので、メタ計算です。あの成分表見たらメタ計算めちゃめちゃ入ってたんで、メタ計算の菅原ブルーと同じね、薄水色足す金毛の茶色で、なんかこういう面白い色に、ね、なっているというか、まさに笹の色の気がしますけども、こんな感じでございますね。はい、やっぱカルシウムちょっと入ってるのかなということです。で、やっぱ熱く感じるんですけど、入るとね、やっぱり馴染みますね、肌にね、ということでバッフをしておりますが、まあだいたい42度強ですね。やっぱね、42度ではないな、42度強だね。ということで、異様あるよ。いや、これ自分の体からしてるだけだな。はい、改めて感じますと、やっぱりあれだね、石膏臭と、あと、粘土系昆布臭も熱くにある感じかな。てか、油臭なのかな、これが。ですね、微石膏臭と微金系と微粘土系昆布臭ですかね。今日油膜ないよね。油の膜浮かんでないですよね。はい。ということで、日によってコンディション変わります。じっくり浸かりましょう。
肌に馴染んだ素晴らしい。今日も今日とて車で送っていただきました。電気が消えているので、満席御礼ですね。東鳴子温泉焼肉発祥、今宵も、まあ今回ね、でももう2時間のショートコースですけど楽しみましょう。今日はこの後もう1点行くんだよ。噛みまくってもらって今日は疲れてる。はい、もう駆けつけ玉ですね。さっき防潮線入ってから一滴も水分取ってないの でそしたらなんとこの量であともうちょっと、の身を入れるっていう段階でタンクがあの樽が空になったと。でも早く飲みたいからもういいですこれくださいってことでこれいただきましょう。渋谷ってますね。あっという間に生空いてしまいまして、チャミスのことで。昨日入れたんですけど、あんまり飲んでない。でも、なんか、これを、もうあらかじめ、カウンターの脇に出してあるのを出してもらうだけでも、マスター結構後回し、なんか、結構嫌だっていうので、お忙しいんですね、肉切りでね。肉の注文はしばらくかかるから、ナムル盛り合わせを頼んで、それで不安邪魔しましょう。すっきり。今日も京都で美味しそうなナムル盛り合わせですよ。ほんとここでナムル盛り合わせ美味しいんだよね。わらび、もうこの絶妙な酸味とごま油の旨味、もやし、豆もやし、その豆の香ばしくてもいいね。で、薄味のほうれん草、ここでお口をリセットして生ます。酸っぱくて私が飲むうますぎ。さあ、タイミングが良かったのか、後に頼んだ生ラム塩の方が105、ね、よし、はい、ということで番頭さん105に泊まってますよ。この動画の公開は明日番頭さんチェックアウト後なんで問題ないと思います。チャンさん、来ました。非常口開くから105行ってココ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 コ。はい、ナムラムシオ。なんか東区なんか2回こねる時あったんだから。ありましたね。これ、それはない。忙しすぎて。垂れ皿もない。ひどいよね。ありました。予約してて、これですね。予約してこない。すみません。他の客。ウスターソースの方はね、前、臭みになって風味がちゃんと。おしゃれ、一生言われるか。言われますね。さあ、ラムラムシオを食べたので、今日は鶏もつの、タレです。タレ初体験ですね。これまでずっと塩でずっと頼み続けて、昨日も塩だったんですね。まずレバーを焼いてみましょう。見てないよ。さあ、焼けました。鶏もつのレバーの方ですね。タレ、まあ、うちの山っていうか、俺んちの山なんですけど。はい。成果は何ですか。これはこれで美味しいな。焼き鳥屋の味になるね。まあタレだから当たり前だから。焼き鳥屋じゃなくて焼肉屋です。ここはって言われそう。鶏カルビ一つ。美味しいな。さあ、じゃあ初の方も焼いてみましょう。鶏カル砂肝生1。生が1ね。生1ですよね。生1ですよね。初いただきましたよ。タレの方です。みんな買ったのかな。開けたことにしよう。あ、うまいね。うん、やっぱり塩とは全然味が変わりますね。美味しい。ナミカルビ、これがナミカルビなのっていうねやつですね。これを焼きましょう。まあ、あのマスターによると、あのカルビのナミ上を特上っていうのは肉屋が適当に決めているそうです。そういうもんだと思うんですね。さあ、うっかり忘れて、あの一切れ目さっき焼いてたやつに食べてしまった。なんか気づいたら今、なんか、お、なんかいいもの来ましたね。どこから来たんですか。飛んできたんです。お、いただきました。なぜ俺八代さんから入荷で八代さん一回だ。うまい。もう刺しとか最高にうまいですよ。営業方法だよ。
ただやっぱりあれですね、あ、朝練は割とまあやや硬いぐらいの感じかな。あ、今日の感じ。ありがたいですね。今日もう味は美味しいですね。さあ、子供ピーマンらしきものをいただきましょう。もうゴワゴワなんだけどね。ダンプロさんはね、さすがっすよ。あの、一回一緒に乗せた時、気づいてた。子供ピーマンかどうか。だって、一回ハマってるもん。うん、あ、大丈夫、セーフ。でもね、あの、もう東西言われてからね、東鳴子温泉焼肉八丁で、以前ね、野菜スープの、イエロー10本入りやりましたけど、本日わかめスープのイエロー10本入りというね、卵も、入ってないので完全に逃げ道がないやつです。そして赤い色の要素は一切ないですけど、確実にやばいレベルの激辛、今年の、新着の、収穫されたイエロー10本というね、めっちゃ大きかったです。さっき食べても、まあ大きいの分かるよね。かなり荒切りですけど、それでもたくさん入ってます。さあ、心していただきましょう。東鳴子温泉焼肉八丁わかめスープ、今年のイエロー唐辛子10本入り。イエロー唐辛子4本分ぐらい食べたのかな。完食も会員もできませんでした。申し訳ない。途中2度ぐらいちょっとむせてですね、それで体が拒絶する状態になってしまって、辛さ的にはまあまだ耐えられると思うんですけど、ちょっとトータルで無理でございますね。申し訳ないです。本当、あの食べ物を粗末にするっていうのをやってしまい、本当に申し訳ないです。もうなんだろう、もう力したい浄土の。そう、燃え尽きた状態ですね。はい、まあ、この後ね、まあ、あの別のお店にも行こうと思ってるんで、まあ、ここでもうギブアップしておいた方がいいってことで。実力不足でした。申し訳ない。東君、明日もか。はい、焼肉八丁、ね、あの廃山兵、語らずで、出まして、はい、コーヒーハウスじゅんさんの、後継者さんのご経営の、ルドルフオーセンティックバールドルフに今日初体験させていただこうと思います。はい、ありがとうございます。大体いっぱいでラフロイグしちゃう。昔あのラフロイグ、あのあれですよ、あのフジテレビの方向立ての生まれて、ラフロイグ VS イブリカッコ、どっちが勝つって言ったら圧倒的にイブリカッコを勝つという結果に分かってラフロイグの意味がなくなってしまいましたっていう。フードマンこれはフラウンマッシュルーム仕入れが同じかな希望と同じかな。ちょっといただきましょうね。ちょっとこれ
疲れ様です。お疲れ。顔見てないの。だからいくら飲んでも変わらない。米沢2杯目はメーカーズマークのカスクストレングスで、54.85% ね、あの割り水なしの樽で熟成するねやつですね。さっきあの喋ってたんですけど、私あの高校生、中学生高校生ぐらいの時にスコッチ飲んで頭痛くなって、で大学入ってから、まあ、あのバーボン飲んで頭痛くならないっつってバーボンに結構ハマっていて、最初はフォアラブですね、その次はメーカーズマークで、あの河合塾のチューターを学生チューターやってた時に、なんかその、打ち上げをするお店であのメーカーズマークが普通でデフォだったので、メーカーズマークのものだったんですけど、そのキャスクストリングスは初めてですね。もうすでに30年前の話をしてるだけなんだけど、年寄りの会話だね。昔の話しかしないっていう。ダメだこれ。いただきます。おお、なるほど。あーでもやっぱ自分バーボン好きなんだとか思っちゃった。めっちゃあのメープルシロップのような香りですね。あー美味しい。あまりにメーカーズマークカスクストレングスが美味しすぎたので、もう一杯飲もうかと思ったけど、番頭さんにあのねマスターがおすすめしてくださった、クレイグラーキーですね、ちょっとマニアックなねスペーサーのあれさ、この場所の名前だそう、地名だそうでね、こちらを結構番頭さんが結構気に入って飲んでらっしゃったんで、米沢も影響されて飲みますよ。いただきましょう。家で飲むやつ。スルッと入ってきて、後にスモーキーですね。へえ、奥深いですね。やっぱもう一口スコッチって言っても全然違うじゃん。ああ、結構甘いな。後味が甘いな。はい、こういうんだったら全然確かにね。あのね。バトスさっきどんなお出したんでしたっけ、なんだっけ。覚えてないじゃんもう。なんかちゃんとその、ね、バトさんの無茶ぶり、あの別にあの別に無茶ぶりじゃないんだけど、まあ、あの冷静に考えても化学的に無茶ぶりな気もするオーダーに答えていただいたね、フェイグラーキーですよ。で、あのマスターが、あの今お話ししてるマスターが、あのクレイグラーキーちゃんと醸造所の前で記念写真撮ってきたって、工場見学不可なんで、あのね、他のあの旅の途中で立ち寄りましたっていうね、まるで米沢がなんかどっか立ち寄り禁止の家の前で記念写真撮るみたいな、そんな写真をさっき見せていただきました。ありがたい、もったいないですね。これうめえな。美味しいでしょ、メーカーズマーク。これやばいでしょ、めっちゃ砂糖かえてってください。あのメイプルシロップとかありますよ。あの香りもいいし、めっちゃうまいわ。リドルフさん会計4,750円かな。はい、まあそれはウイスキーで、ね、3杯飲んでもらって当てが出るんで当たり前ですけど、ごちそうさまでした。いやもうめっちゃウイスキー良かったね今日。やっぱウイスキーは、まあ、てかそれがね、それがあの沼なんですけど、本当あのメーカーズマークのカスクストレングスもね、スペースアイドルの何か忘れました。もうね、あのテロップ出しておきますけど、めっちゃ甘かったね。甘いわけがないんだけど、ジューディッシュなんで、ね、甘さを感じるやつや。あー、ウイスキー沼や。本当美味しかった。まあ、あの、正直ね、お題はそこそこですけど、あの、めちゃこういうお店ができるってすごい素晴らしいことなんでね、本当応援したいと思います。で来月ね、師匠と連泊するんで、どっちか一日は来ようと思いますね。ごちそうさまでした。こっちでいいんだな、とかね。こっち歩いてますけど、虎屋さんの元農民のようなお店。はい。酔っ払いです。